優勝戦2号艇の福田正和選手です。よろしくお願いします。お願いします。準優勝戦は1コースからの攻め、コンマ20のスタートで先前から1着ということで優勝戦に勝ち上がってこられました。今回2連打率が 50% のエンジンだったんですが、足の仕上がりとしてはいかがでしたか？いや、結構マッチングしてると思います。今日、はい、今日はもう十分だと思います、はい。はい。今節は天候も変わったりしたわけですけれども、では準優日の感じが一番良かった。そうですね、もうこのまま明日行こうと思います、はいはい。特徴としてはこんな足であるというのを表現していただくと、まあ出足型、回り足はいいと思います。はい、回り足の方はしっかりしていると、はいはい。伸びの方はいかがですか？まあ普通ぐらいですね。普通ぐらい、はい。準優勝戦はスタート遅れ気味から伸び返したような感じもありましたが、回ってからはシュッといきましたね。そうですね、その辺はもうだいぶ良くなったと思います。昨日ちょっとおかしかったんですけど、はいはい。でそれを踏まえた調整で準優日はいい状態に戻っていたと、はいはい。スタート感の方なんですが、こちらはいかがですか？そうですね、昨日早い日本行ったんで、はい、ちょっと今日控えたんですけど、まあ、明日はまあそこそこ10そこそこは行きたいと思います、はい。全速でスリットを通過したいなと、はい、はい。分かりました。今年はこれが2回目入室で、前回入賞は昨年3月の下関となっております。小島は優勝経験3回あります。優勝戦向けての一言をお願いします。そうですね、小島結構いつも成績いいんでね、頑張って優勝したいと思いますんで、応援よろしくお願いします。